はい、どうも、滝でございます。今回もね、スプラトゥーン3やっていくんですけれども、私ですね、まあ、これはちょっとプライベートなんですが、ついに弓を買った、弓道の話ですね。弓を買いましたということで、今回はそれに合わせて、トライストリンガーとかいう、おもちゃの弓を使っていこうと思います。さあ、でもね、このトライストリンガーね、最近だいぶ、ツイッターとか見てるとね、ヘイトが溜まってるらしいというか、あんまり人気というか、使ってる人にヘイトが溜まってるようなね、ちょっと、あんまうちはそういうの、ツイッターやってないんですけどね、やっぱ大学学科とかで流れてくるんです、やっぱ。だからね、良くないと思いますね。良くないと思いますね。良くないと思うからなんだって話ですけど、さ、ちょっと、おお、味方強いな。味方が非常に強いな。これもういけるんじゃないか？もううちこれもう動画時間もうまだ1分も経ってねえよ。 トライストリンガー強え。てか普通に倍外邸でトライストリンガーまあまあ強かったな。 まあ多分2キルくらいしかしてないけど、割といいキル取れたんじゃないでしょうか。まあいいや。これはまた、まあやっぱ私、弓を買ったということで、やっぱね、これから弓道を精進していきたいと思います。てか最近動画上げてない理由、弓道ばっかしてるからなんだよね。と最近ね、死の道場にも入り始めたんでね。さあ、2試合目やっていこうと思います。やっぱトライストリンガーにヘイトがめちゃくちゃ集まってるみたいな話なんだけどね、結局このスプラトゥーンとかいうもの、ゲームですから。 結局ゲームなんでね、使ってて楽しければいいと思うんです。と言っても、うちもまあ、ちょっとね、温まっちゃう時あるんですけどね、割と。まあ、それはね、置いといて。まあ、とりあえず、このトライストリンガーとかいう武器ですね。割と使ってて楽しいんですよ。割と使っててかなり楽しいんですよね。やっぱうちが弓道してるからかな。やっぱ、弓と弓道的な、そういう要素も入ってるのかもしれませんが、割とね、使って楽しいんですよ、この武器。おっと、危ない。ナイス、うまい。いいですね、リッター。よいしょ。とこりゃきついか。さあ、ちょっとメガホン打ってあげて。ここあってあげたいけど、さすがに無理か。おっと。これ集める。ああ、無理か。まあ、しゃあないね。さすがにしゃあないな。今のは引いてよかったね。で、まあ、この武器ね、普通に楽しいんだよね。使ってて。いや、わかんない。味方からしたら、嫌な気持ちになる。と言われれば、まあ、そうなのかもしれん。でも、うちは少なくとも使って楽しいよ。だから、割と使ってる人がいるんじゃないかと思わなくもないんだが、グレートバリアなんて言ったっけ？あ、H3 か。なるほどね。そっち。あ、なるほどね。これはやれそう。ナイス。いいね。連携です。勝手にうちが連携だと思ってるやつ。とりあえず、なるほどね。こっちいるかな？いるね。さあ、どうしましょうか、あれ。こっちもいんのか。ナイス。まあ、ある程度どうにかなると思うんですけどね。とりあえずこんくらいだったら。H3 をやってあげたい。そこいる。いや、ちょっとエイムが悪いですね。あ、それはワコンすぎる。 それはワコンすぎる。私ね、弓道初段なんですけどね、最近ちょっと弓道下手なんですよね。これは完全に弓道の話なんですけど、ちなみに何の弓を買ったっていう話なんですけど、弓っていうのはです、いろんな種類があってですね、ちょっとこれもね、弓を買ったのを動画にしたいんですよ。弓を買ったのを動画にしたいから、その時ね、お話しできればと思うんですが、だからあんまりスプラトゥーンの動画でガチ弓道のお話をするのもあれなんですが、まあ、さすがに知らないな。で、まあ、あんま弓道の話をするのもしょうがないんですが、私、直心というね、種類のね、弓を買っております。まあ、安かったから。 私、お金ないんでね、ちょっとお金ないんで、安い種類買ったんですけど、まあ、とりあえず最初だからねって思って、最初はとりあえず安いの買うか、みたいな感じのノリです。さあ、ちょっと、あれはやれそう。ウルショだね。
さあどうしましょうか。ナイス。さあ全然55だったらどうにかなると思うんだけどな。あと寿司がどっかにいると思うけど、多分そこいるな。逆に内側方向持ってあげた方がいいのか、弓とこの編成だったら。さあどうしましょうと。さあどうしよう、あれやってあげたいけど、なんかいるな。おっと、そんなところにローラーか。ごめんな、気づけなかったわ。ナイス。さあなんとかして攻め込んでいきたいところだが、うちがいい感じにキル取ればいけると思うんだけどね。ちょっと右行こう、左か、左行こうか。ナイス。いや、立体いい感じ、うまい。リッター、そこのグレートバリアどうにかしたいね。グレートバリアというか H3というか。さあとりあえず関門は突破できる。ナイス、味方が犠牲に突破してくれた。いるな、こっちいるよね。いやごめんな、それはやれんわ。さあどうしましょう。さすがにこれはきついか。いやもうちょっとうちが積極的に矛持ってあげればよかったな。これは申し訳ないですね。よいしょ。まあしゃあないね。まあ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 、でもうちはただただ弓を買って自慢したいという動画を上げただけなので、まあもう一本あげるんですけどね。多分どうせ暇だったらあげる弓を買ったという動画を、というわけなんで、今回は弓を買ったという、適当なトレンドに合わせて、なんだろう、ソレストリンガーを使ってみましたということでした。まあ皆さんも弓買いましょう、ってか弓道始めましょう、ってか弓道始めてほしい。みんな弓道やろうね。まあ始める敷居は高いけどね。ということで皆さん、また会いましょう。バイバーイ。